今日そこで寝んの？マリンちゃん。楽しいですか？トンネル楽しい。あ、いた！あ、見せてる。あ、見えた。見えたよ。まいちゃん見えた。まいちゃんここにいた。まいちゃんここにいた。まりんちゃんここにいた。まいちゃん。いつまで遊んでんの？ほら、ヒロくん何してんの？ヒロくん水飲んでる。ほら。ヒロくん水飲んでる。すんごい飲み方すんでね。ほら。いっぱい飲むんだ、お水。おねしょしますよ、ヒロくん。すごい。水飲んでるよ。あ、キャットフード食べて喉乾いたの？うんうん。すごい。あんなに飲んでるお水。美味しいですか？美味しいですか？ヒロさん、遊びませんか？寝ますか？ヒロくん寝ますか？もう寝る。ねんねしようじゃ。ご飯食べてお水飲んでねんね。また明日。ヒロくんおやすみ。